ナスディの大冒険 YouTube 版、無人島で2泊3日ゼロ円生活。雑なとこだ。いいと思う。よし、できました。これで今回の無人島生活3日間の家作り完成です。作りたかったものではない。仕方がない。これはここまでしかできなかった。これが精一杯。ちょっと車型にしてたんです。ああやってかまどを作れたじゃないですか。あのかまどの質感で家の壁を作りたかったなと思います。途中でちょっと変えました。無理かなってなって。塩できたかな。わあ、全然できてない。怖っ。すると、どうしようかな。もう一泊するか。一泊するか。この後どうするんですか。料理です。最後の料理。もうプランは完全に決まってます。天気も良くなったんでちょっとやりましょう。よし、これで最後の料理を作れます。料理の準備始めますか。お待たせいたしました。これ全部料理しますから今から。でもやらないと終わんないから。これ延長料金は10万円超え。まだ終わらない。ちょっと塩作りしてるからこっちの釜使えないんですよ。あそこタイヤつけちゃったんで出入りがもうすごい面倒くさいんで、結局昨日と同じように座りで料理してます。今日は自信ある。昨日食ってないからね。何もよく考えたら、あ、忘れてた。これ昨日の夕食だったんですよ。昨日の夕食を今日料理してる。めちゃくちゃお腹空いてるなと思ったら食べてなかったけど。ここから撮影スタッフに異変が。鱗まず取るんですけど、高菜の硬いんです、すごく。その時はこれ貝殻、これの方が取りやすい。なんとカメラを回しながら寝てしまった。料理をする絵がしっかり撮れていない。みんな硬い魚口から欲しいんです。この釜どうしよう。この今作りましたよ。僕見てたでしょ。今日は結構ずっと雨が降ったり止んだりの一日だったんで、ここでもし雨降られたらもう終わるんで、まだ家建ててるようなことしてる。ここに来て雨がめちゃくちゃ降るんで簡易の傘みたいなの作ります。手の間にここだけがっちりやっとこう。この隅消えたらもう全然どうですか。初期投資です。早く料理しなきゃいけない。今何時ですか。22時半です。22時半にちょっとしたキッチン作ってんの。もまだ何時間遅れてんのかな。最後までツル使ってる。なんでこんなに時間切ってんの。何年やってんの。ツルで全然バグバレ。何やってんの。料理が全然進まない今日。てか降るんかな。ほんまに降り始めていちいち炭が消えるっていう。もう終わってるんだからいいのに。もう終わってんだから。まだすいません延長してんだからいいのに。意地になっちゃってる。どんどん増えていく延長料金。料理に取り掛かり無人島生活も終わりにしたいが、なんでこんなことしないの。料理中に最初お風呂として取ってきたこの浴槽、炭のカバンになります。これなんちゅう作業してんだ料理中に。もうなんだ、鷹の肌がもうポカーンって口からズバーって竹刺されてちょっとカピカピになってるもん。置いてこぼれにしちゃったから。高野台は炭火焼きにします。そして今日できたばかりの塩、ちょっと透明に振りますよ。これはどうして透明に振るかというと均等に塩が魚に行くように。胡椒じゃない。違います。塩です。真っ白じゃないのは24時間もかかっちゃったんで塩作るの。なんか不純物が入りまくったと思われるんですけど、それはそれで美味しいんです。で中ちょっとしゅり込むようにこう。そして同じく貝壺の透明にします。うわー、え、ものすごい効率悪い。鷹の肌しか料理できない。遠火で遠赤外線の効果でジューシーに仕上がります。料理だけじゃないんですよ。この無人島でやんなきゃいけないことは釜をちゃんと変えていきますからね。カサゴ3匹を別々の調理法にします。こだわりますよ最後まで。他の地域のカサゴと比べて旗っぽいんですよね。僕だから着いた時に旗ついたと思ったんです。でもなんか起こして寝てるか。はい、ちょっとそれ取り直してたんや。でアジアコショウダイの煮汁を残しておきました。もう一回かけてで煮つけます。すごい出汁が出たから美味しいと思う。ここのかまどを中心に増設していくと面白いやん。雨が降ったらこっちに逃げてやればいいから。おじさんもリベンジでいいですね。もう一遍塩焼きにします。出せた感じどんな感じですか。すごい臭かったんですよ。ちょっと臭かったんですよおじさん。なんかこの間のおじさんすごい臭かったんです。カレー臭がもう半端なかったんで、ね、海水できたんだからシューって言ってくる。結局料理にこのかまど使ってないからな今のところ。
で現場のおじさんは寝てるしめちゃくちゃ寝てるんですよ。前回海鮮つけて焼いたんで今回塩をちゃんと振って言い訳ないように作ります。これで臭かったらもうどうしようもないですね。塩があるんで今回は味ごまかせますから。ちょっとどうせ臭いんでしょうけど内臓臭い可能性があるんでこう中も香水をつけるような感覚でおじさんに塩をたっぷり塗り込みます。鯉のぼりみたいな生き生きしてるおじさん。もう一回液晶いとく。この目に臭みを取れるように。撮影スタッフは交代で休憩を取っているのだがそれでも続いてメジナ。九州じゃ最高級の魚です。メジナってこっちでスーパーで見たらこの大きさだったら1200円とか。九州では人気の魚、食べても美味しいし釣りして引きも強いし、メジナの釣り大会全国大会があるんだ。あーうん綺麗ね。寝てたやろ、わーじゃなくてもう香ばし寝てないか、村上も寝てるから。マジいい加減してるけど、両方寝てたらアウト。両方寝てましたけどね、寝てないになっちゃう。眠くなっちゃう、うん、寝てるやん、全員寝てるやん、全員死んでるやん。僕のところのスタッフカサゴは一年中多いし、あまり変化がないんです、味に。まずいカサゴってあんまないもんね。テラさん、どうします？赤松カサゴ、これ鍋の具材です。あとトローンとするものが1個ぐらい入ってていいだろうっていうので A を入れます。これは鍋に入れます。これ煮付けです。火にかけておいたカサゴの煮付けが完成。鍋の蓋を開けた時に海水の匂いなんです。これを味わうまでは何この匂いだったんですけど、もうすでに一遍経験しちゃってるんで美味しい匂いに変わってます。海水の方が美味しい気がします。あの海水の味がするんですよ、ちゃんと。人が作ったものじゃない味、すごいな。何がすごいってものすごい消極的にこれ作ったじゃないですか一回も雨降ってないです。そして次はアジアコショウダイの鍋の残り汁で A の肥料につけます。うまそうやな。なんでこの料理の時間が楽しみなのかっていうと、料理することが食べるため生きるためだけじゃなくて楽しみに変わってきてるんですよね。雨降ってきました。最後の最後です。振ったり編んだりやったの最後。これにしといてよかったな。でも焼きができなかったですね。雨か雨じゃないかはもうほとんど気にならなくなった。ブラジル人って傘使わないじゃないですか絶対。面白いなと思ったのは最初、ブラジル人は傘とか雨具とかつけてないんですよ。全然売ってないんですよ、どこ行ってもないんですよ。びしょびしょなんですよ、みんな。え、乾くんすか、すぐ。そしてここからは、ね、眠い時は眠いってやつ、休みにしましょう。限界を迎え落ち始めた撮影スタッフに、うん、気を配りながら調理を進める。多めに入れます。磯臭さがある魚なんで。鍋、これ海水です。ここに取った獲物50匹をしっかりと調理していくナス D。 残すはラスト1匹だが、その獲物は残りましたよ、タコが最後に。でタコはもう絶対初日のまま、初日と同じ調理法でいきます。なぜなら美味しかったから。この夕食椅子の分なんだよね。夕食だったんだろう昨日でもね、一昨日の夕食が今日になっちゃった。え、なんでそんなことなったんでしょうか。おあれでこっち来たから僕1回しか食べてないですよ、ご飯しました。あ、時差みたいな感じでずれたんや、いろいろ。もうあるんでお願いしますよ。指1回いったぞ。これ、海水ちょっと見てない間にちょっとできてるけど、もうちょいかかるな。これはちょっと一旦海水は諦めよう。明日までに真っ白になるやつ作るから、絶対放送されてなくても。最後の具材タコはこんなシンプルな調理法だった。やっと使った。そういえばこの釜、タコを海水でよく洗って海水でよく茹でるだけっていう、すごいシンプルな、ものすごい奥深い料理。学んだらそれの美味しさみたいな茹でタコです。その間に鍋が温まってきたらお水で調整します、味を。甑島でキビナゴ漁師さんがキビナゴを取ったら海水にバーンって入れてそのまま食べちゃうらしいんですよ。海水煮って、まあ、ある料理なんですよね。海水なんでもろ、ただ魚のダッシュが出ているはず。うん、続いて、まあ、水一杯入れて調整していきます。一杯で結構変わるんですよ。料理は最後まで手を抜きたくない。川の水を加え味を調整。すごい今回勉強になりました。だってそもそも塩は海水から作ってるのに、
海水で見た料理を食べてないんですよ。魚の出汁出てるねとかそういうことを結構平気言ってたんですよ。で本当はよく分かってなかったんですよ。ここ来て海水で魚煮込んだだけとかそれを水で割っていくとか微妙な調整で魚の出汁っていうのがはっきりシンプルに分かります。で水を入れていくと濃度を薄めてって海水のしょっぱさを減らしてると思うでしょ。違うんですよ。魚の出汁が出てくるポイントを見てるんですよ。魚がぐっと引き立ってきてちょうどいいとこになるのを待ってるんですよ。ふーんって面白いんです。普通は調味料出して調整するのに水で調整するのに料理すること自体を楽しんじゃってますからね。食べんののよりも料理するが楽しいんですよ。なんか勉強になるんですよ。はい、と熱く語るナスだが撮影スタッフはもう3人とも寝てるからな。でだからなんかそういうちっちゃい感動をあのみんなに伝えづらいです。これすごい。いやー終わりました。ありがとうございます。料理あとは完成待つだけです。待つだけですって言ってみたかったな。あとは待つだけですってずっとそれに動いてたからと言ったはずだが料理の完成を待ちきれず。もうちょい。うわすごい楽しみ。全部楽しみ。料理するのとか食べるのってこんな楽しいことなのかな。だって知らんものばっかりやもん。普通は料理本見てこれとこれとこれとこれ混ぜたらこんな料理になるって分かって作るじゃないですか。それが美味しいか美味しくないかじゃないですか。これ未知ですもん。アジアコショウダイはものすごい印象的な料理だったんですけど美味しくて一番印象残ってるのおじさんですもん。カレーを収集するってこれでも僕本当このまま立って寝れますからねお見せしましょうか人間このままスッと落ちる瞬間見たかったらやれますよ。けどまだ折れてない。まだ終わってない。食べてからやる。食べてからやるよ。いやにしても強いっすよね。まだまだ立ってる。本当ですか、うん、いや半端ないっすね。本当。いや本当に改めてもう一回けど海マジっすか。はい、いいの。いや、まあ、行きましょう。じゃあ食べたすごいやってみよう。できるんだったら いけるとこまで行きます。どうせ終わりはあるからどっかで。だってなんでそんなもうちょいで終わんのに。そこまでギリギリまでやっていけるか、もうちょっと手前でやめるかね。ええ、そうなの。全然何も使えないです。地球征服するなんてなんてあれでしたもんね。プライベートビデオ撮ろうとか撮ったら そこがスタッフですけどね。スタッフチームで。さあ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 最後の夕食限界やん二人。さあ最後の夕食です。一番楽しみの時はやってきちゃった。みんなに臭い臭いと言われている鷹の花台から行きます。この島で獲れた魚をこの島の塩でいただく。食べましょう。いただきます。うん、あ、おいしい。おいしいやん。あ、ちょっと塩取ってください。美味しく食べたい。味は全然他の魚と違いますね、やっぱ。確かに。これに海水から作った塩をかけていただくと。辛い塩。うわ。辛かった塩の上にグワーッ鷹の花台の油が乗ってきましたね。臭い魚っていうのは本とか載ってるんですよ。でもうわおいしい。うわおいしい。すごい淡白なのに油がすごい乗ってる。すごい脂の乗った鯛、白身の。これおいしくないって言われてる魚なんですよ。おかしいのかな。おかしくなっちゃったのかな。僕はおかしいのかな。カーモン。くっさ皮に魚の臭みがギューッと詰まってる。濃縮してギュッと上に上がってきちゃった。うわこれは臭いっす。皮すっごい臭いっす。寺島さん、はい、最後の夜だよ、はい、寝てちゃもったいないよ、はい、そうっすね。寝てるみんな。睡魔との戦いなみんな。うんうんって誰だよ。おじさん寝ました。ナオノリの匂いがする。あのおじさんは臭くてこのおじさんは臭くないってことないと思います。だいたいおじさん臭いんでしょ。だからカレーションいただきます。撮影スタッフもう限界。わあもう指かいてる。前のより美味しいんですよね。前のやつの臭さは残ってるんですよ。 いい方向に行ってます。その臭みが、臭みが旨味になってる。美味しいですでも。
カメラ撮ってるスタッフが寝言言ってる。言うてる。それ何言ってたんですか。臭みがあって腐ってたんですか。もう寝言とかほんまに言うてんのか、ちょっとどっちかにしなさい、直樹って言われますよ、お金。カサゴの塩焼き。うわ、すごい匂いする。今ちょっと寺島さんもずっと机取っちゃってる。最後よ、最後。いただきます。鷹の葉台おじさん、カサゴの塩焼き、一番美味しかったのは断然これ。何の癖もない、さっぱりした、でふわふわなんですよ、身が。すごい、カーモンもうまい。うん、うまっ。白身の魚3匹食べてもこんなに違う。重さ味分かるの、全然違う味が。一匹一匹、これはもう一般的に愛される味。美味しいっていうのも王道やな。もう2人落ちてる、最終回で2人とも寝てた。一旦起きたが、またすぐ。あー、美味しい、全部美味しい、全部幸せ。目の前のスタッフは完全に寝ている。20年も付き合ってきたディレクター、今回はちょっと頑張りましょうみたいなこと言ったけど、めっちゃ寝てる、率先して。寺島さん、地面取っちゃってる。アジア胡椒鯛の鍋の残り汁を使った出汁で煮込んだカサゴの煮付け、いただきます。ポロって取れる。どんな味を出すんやろ、カサゴとアジア胡椒鯛、最強の組み合わせ。うわぁ、あれ、カサゴがすごいあっさりした、その控えめな上質の美味しさのに対して濃厚なアジア胡椒鯛がバンってかぶさってきて、なんとアジア胡椒鯛になっちゃってる、カサゴがバッティングしてる、すごい。アジア胡椒でめちゃくちゃ主張してくるんで、カサゴがもう 100-0 で負けてる感じがする。旨味のすごいあるアジア胡椒鯛になっちゃってる。昨日のアジア胡椒鯛の鍋に甘みを加えてるんですよ、カサゴが。皆さん、寺さん、もう少しですよ。では食べますか。はい、食べます。うまっ。美味しいでしょ。めっちゃうまい。グッてくる、うまいな。この味をずっと覚えてられへんと思う。複雑、すごい。いただきます。アジア胡椒鯛の鍋の残りの汁で煮込んだ A の煮付け。 A ヒレですね。どんな味やろう。うわ、 A ヒレ食感サクサクってしてて、前がトロッとしてて美味しいんですけど、味がアジア胡椒鯛になっちゃってる。 A ヒレも、 A ヒレ乾杯してる。さすがエイヒレの味ないやろ、食感なんでしょうね。食感が違う、味は胡椒でなっちゃった。エイヒレが大好きな塩煮です。まずメジナ行ってみよう。ここに来てナスにも異変が。海水の味がちゃんと入ってる。東京の海水の味ちゃんと入ってる。おかしなこと言ってないですか。やっぱ急に食べたから眠、すごい眠気いっちゃった、急に。やっぱこれ落ちるやつや。やっぱほんまに眠くなってきちゃった。どうしよう。美味しいけど全然喋るのはどうしたの。グラングランしてる。寺島さん、カサゴにしてきました。いや、手出すんかいな。早い、すごいな。いや、それですごいな。はい、うん、おいしい。まあまあ、 A の煮付けどうですか。うん、すごい眠い。さあ最後、ラスト、タコの、タコ、タコの、え、なんだ、タコの丸茹で。さあ、3日間でちょっとお締めくくる最後の一品になりました。タコの海水茹ででございます。なんか世紀が蘇ってきた。最後一品、途中もう完全寝かかった。もう気持ちだけでちゃんとしなきゃ、ちゃんとしなきゃっていうのと、まったかくてなんかもう意味わからず眠くなっちゃった。一回これ食べると終わるんだな。全部最後の一品になりました。最後の一品ってなると最後だと思っちゃう。やるか。今回残さないためにできるだけやってみる。じゃあ泣き言なしにやってよかったと思うと。もう今しかないもん、チャンス。終わっちゃったらまた普通の日常が始まる。タコの海水茹でいただきます。あれ、これめっちゃ目覚めた。明らかにこれなのと違う、思ってる味と違いすぎて、あれって思っちゃって今。何がそんなに違うのか、よく噛んでみると、うん、弾力が全然ない。その原因は、煮込みすぎ。
すごいソフトになってる。やっちゃったな最後に。無人島生活を締めくくるこの料理にどうしても納得できないので、よし行こう。どこ行くんですか。海行きます。いや、いや行くよ。やってみましょう。ギリギリまで。いやめっちゃ海荒れる。どうなるかはどうなるかは分かんない。自分後悔せずに行きたい。後悔したくない。最後なんで、これこっから最後の行けるんだったらもう一回個人的に行きたいです。1時間半しかないです。知らない。もうこうじゃーい。だってハマってるもん時間。ウェットももうぶっちゃぶちゃじゃないですか。最後にやりましょうよ。20年つけるやつか。もう帰りたいですね。なんかこうお風呂ね、帰りたいですね。本音はお風呂帰りたい。じゃあ行くよ。本当東京戻れなくなりますよ。戻らなきゃでしょ。今日帰らないともう 2,3 日帰れないですよ。じゃあ帰んなきゃでしょ。帰りましょうよ。じゃああと1時間半です。寒いじゃないですかもう。よいしょ。海行って何分で上がってくるんですか。20分です。本気で危ないんで行きますよ。カッコつけてないですよ。マジっすよ。やばいっすよ。行くよ。帰りたい。こうちゃん帰りたいです。行きましょう。20分大丈夫。大物だけ狙います。今日はそんな簡単に大物いけるんですか。重りで一月。水中カメラマンも急いで準備し漁に同行。並んで撮ろうとするが、急ぐナスは後ろに下がってくれと指示。ちなみにカメラマンは水中スクーターを使うもついていくのがやっとだった。これで無人島生活4度目の漁。すでに海の地形は把握し、魚がいる場所も目星はついている。すぐさま現場に直行。寝てなさすぎるので短期決戦で仕留めたい。ファーストダイブからずんずん深くへと潜っていき、あっという間に水深10メートルを突破。そしてここで獲物発見。迷わず一突き。海に入ってわずか7分、破天荒のナスビー本当に一撃でゲットした。そして獲物を逃がさないよう刺した森の先をがっちり掴み抑え込んだ。なかなかいいサイズのこの魚は、そう、白身がうまいと言われる高級魚スジアラ。よっぽど嬉しかったのかナス大はしゃぎ。そして意外にも初めてあの言葉が飛び出した。島を出る時間はもうすぐ。この後の料理や延長料金を考えると急いだ方がいいが、ちなみに査定金額は大きい。このスジアラは型といい何といいしたらやっぱり5,000円は確実に売れますね、この大きさでしたら。ということで今回の無人島生活ゲットした獲物は全部で51匹。合計査定金額は85,510円となった。せっかくなので査定してくれた斉藤さんにナス D について聞くと、海の中でね素手で取られるのは初めて見ました。契約でもしてね、やっぱり販売したいないぐらいな気持ちですね。最高の仕入れ先ですよね。はい、大喜びで撮影スタッフに報告。森で一月。一発一中。これ狙ってた。スジアラです。高級魚。スジアラ取ってきましたけど何か。何か。気絶するかと思った。もちろんこの魚も。もう取れたて料理しよう。これすごいですね。まあこれ調理しなきゃいけないですね。もちろんします。美味しく食べます。貧乏すりじゃないですよ。どうしたんですか。純粋酸味です。やばいっす。ずらそうでしょ。だって4日目ですよ、寝てないの。早く着替えた方が良くないですか。いやいいでしょ。もうちょっと話しましょう。無人島生活、
これが正真正銘最後の調理。まず鱗剥きます。残念ながらこの裏の身を全く使わなくて三枚おろしにします。筋やらは過去に取ったことあるんですか？筋やら初めてです。初めてだ。よし、ちょっとスーパースピードやってますからね。あんまり喋りかけないでください。この時期だけ産卵で浅瀬に来てるんで、結構潜れる位置に来てるんですよ。浅いところだと5メートルぐらいまで上がってくるんで、藤原とクエはいる場所が分かってます。そこをピンポイントで行ってもいいですか？ピンポイントで行きます。森で一つ迎えの漁船が来るまでおよそ1時間。これを逃せばさらに3日間無人島に滞在となるので、急ピッチでさばいていく。ちなみに撮影スタッフは限界、手元がブレブレ。そんな中、あっという間に3枚にさばき、響き、ちょっと皮を柔らかくしたいんで熱湯につけます。スジアラは高級魚ですからね。いい魚だから贅沢に厚みでいきます。寺田さん、はい、時間に追われ体力もみんな限界。それでもなんとか綺麗に盛り付けた。朝なっちゃった、ね、はい、できた。はい、スジアラの刺身完成です。お上がりよ、お上がりよ、みんなもう撤収始めなきゃいけないんで、帰んなきゃいけないんで、これバラさなきゃいけないんだろうかな。そして最後に、はい、こいしの塩。これはもう刺身で塩を振って食べるのとしゃぶしゃぶみたいにして食べる。食べていいですか？いただきましょうか。いただきます。砂利塩でちょいちょいってつけて。うわ、すごい弾力。あー甘い、うまい。1本の刺身の中で3個ぐらい味があった。上の方が硬くて、真ん中ぐらいから甘みが出てきて、下行くと油。おいしい。で、皮もいびきになってるからすごい弾力が、もう全然違う今までのと。アジアコショウって何あれ。しゃぶしゃぶいただきます。こう沸騰させた海水に、長めに太めなんでね。いただきます。あ、こんな変わります？味。何回も変化する、口の中で。これ本当は神経抜きをして3日から4日間冷凍して食べると一番脂が出て美味しいらしいんですよ。取れたてなんで地元の人はこうやって食べることはないらしいんです。逆に言えば珍しい贅沢な食べ方ですよね。魚でこんなにイカみたいな味がどんどん出てくる魚ってないっすね。とナスはご機嫌だが、撮影スタッフは、わあ、これゆっくり食べるやつですね。刺身が食事なんですよ。肉食べてるみたい。魚なんですよ、完全にプリンプリンなんです。もう肉なんです。すごいね、煮付けとかしても絶対美味しい。海水のしゃぶしゃぶしたやつに塩つけてみたんですけど、わあ、わあ、絶対いらないです。久保ちゃん、ちょっとこれ食べてみ。しゃぶしゃぶしてあげるから、ちょっと待って。ビビるで。バラしながらちょっと、ずっと噛んでてみ。ずっと噛んでてみ。ずっと噛んでてみ、味出てくわ。味は似てきました。早くバラして。早くバラして。マジのやつやから、久保ちゃん。おいしい。ああ、早くバラして、パルサー早くバラして。もう8時に来るから。この後、急いで全員で現場を撤収。作っておいたおせち料理と余ったスジアラを持ち、無人島を後に。そして向かったのは、ここがサメ島か。なんと、また別の無人島。というのも、釣った魚を餌にサメ狙いますか？かっけーですね。家の場所このくらいしかないです。こちらは周囲にサメがいるというサメ島。
ロケ後の休みを利用し、完全にプライベートでこの鮫島に泊まり、釣ったサメだけを食べるという破天荒な休日を勝手に送っていた。あ、もう行ってるんちゃう？行ってる。行ってますね、絶対これ。なんか上がってんな。ちなみに全く寝てないナス D は崖で爆睡。これはまさに崖の上のポニョならぬ崖の上で寝るナス。ちなみにナス D が撮影スタッフに自腹で支払う延長料金は計22万2000円となった。ここが鮫島か。有名なんですか？めちゃくちゃ有名です。釣り大好きな人は絶対知ってる島です。宇治群島の鮫島。すごい有名な島だけどなかなか渡れないから。本ではよく見てたんですけど来たのは初めて。ただの岩です。猛烈に感動してる。こういうとこで無人島生活してみたかったです。200人か波の状態が良くないと絶対に取れない場所なんで。座る場所もないですね。価値です。忙しいわ。忙しい。やりたいことがいっぱいで忙しいです。楽しい。地球に生まれてよかった。これは完全なプライベートなのだが、なぜか気合を入れ、向こう島とか家島とかスズメ島とかサメ島とかいろんな無人島が集まって宇治群島っていう群島なんですよ。無人島パラダイスなんです。無人島祭りに作ってる。その中でも私どうしても来たかったね、サメ島にやってきたんです。で着いたらこんな島でした。崖ですね。で、生贄のグレを使って、グレっていうのはメジナを使って今からサメ島でサメを釣る。サメを釣るんですか？そうです。ここはサメ島、どんなサメを釣れるのかやってみようと思ってます。黄金伝説でやっていたブラックマヨネーズ、あとチュートリアル、タカトシ、そしてココレコの田中さん全員がやっていたロープに直接でっかい貼り付けて、直接生贄をくっつけて流して大物を狙うっていうやり方です。10年ぐらい前、八丈島取材していた時に子供たちの遊びで家で残った魚の頭にでっかい針をつけて太いロープをつけて海に流すんです。そしてすごいでっかいエイが釣れるよ。10人ぐらい子供が集まってきてエイと綱引きするっていう遊びがあるよって言われて、嘘でしょと思ってやったら釣れたのが始まりなんです。アンタッチャブルさんがやった時はカンパチが釣れた。今やから言いますけど、ブラマヨの回で釣れた A は本当はね、軽トラで引っ張ったんですよ。放送上は引っ張りながらこう撮ってたんで、ブラマヨしか映ってないんです。こっちスタッフさんに、ブラマヨ2人、そしたらパーって絵が来て、この堤防にパーンってくっついたんですよ。吸盤を見て、あれは本当撮れないんですよ。みんなで引っ張ったけど、釣り上げれなくて、実際は近くにいた漁師さん、若い兄ちゃんがいて呼び止めて軽トラにくっつけて、軽トラで引っ張っても取れなくて、こんな太いロープが煙出してパーンって切れたんです。なんでその絵あげれたかっていうと、くっついてたんです。くっついちゃってすごい力で取れないです。自分でも自分でもだ。でそこに森打ってあげて引っ掛けたんです。でもここで120キロクラスのサメがかかる場合もあるんですよね。え、どうするのかなと思って。かかったくない。かかったらあげます。銅にぐるぐるって紐をかけてくる。何してんすか？サメ釣ってます。明日の夜の7時まで待ちますか？ここでですか？そうです。やることないな。入れる場所このくらいしかないんです。ここしか。あ、ここからでも一瞬この髪飾りが、はい、魚くんのあの風みたいな。本当っすか？あ、風みたいな。これこの間言われましたよ。エレベーターだ。お疲れ様です、さかなさんって言ったんですよ。はい、キャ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 、お久しぶりです、お久しぶりです、田中さんって言われた。はい、名刺交換しましょう、名刺変えたんで。で元気いっぱいに名刺渡されて、はい、あ、そう、名刺持ってないんで俺会ったのにないことにします。名前違うのバレちゃうから。さかなくんの事務所の社長が一押しのタレントができましたって言ってくれて、宣材写真持ってきたんですけど、見たら鳥くんでした。同じように鳥の帽子かぶってました。釣りしたことあるんですか？僕ですか？はい、あります。あれ船釣り小学校の時ね、よく親父と一緒に船釣りしに行って、で釣り上げた船は必ず家で買うんです。でも大体半日で死ぬんです。熱帯魚ショップ見に行ったんです。何が自分の買い方と
熱帯魚ショップの人と違うんだ。何度もペットショップ通って見ました。水槽の端っこでブクブクブクってエアが出てんのに気づいたんですよ。なるほど。で、あの長めのストローでずーってやってましたから。で、親父もそれ見て、高いともうちょいや、もうちょっとや、もうちょっと頑張れ、もうちょっと。兄貴と親父と自分で3人交代制で浮いてきちゃうからブーってやって、親父なんかもう鯉の口にストロー直接入れてずっと吹いてましたもん、親父が。すぐ死にましたけど、やっぱり。だから自分でやるって漁師さんの撮影する、うん、ディレクターって職業はすごい職人とかプロとか、その人の人生の全てで得た習得した技とか技術をテレビの撮影っていうのを理由に、普通なら見せてくれないものを本当1日だけ撮影させてもらって10分とか5分で放送するから、だから見て凄さとか知る。だから職人かっこいいなとか、漁師かっこいいなとか、大工さんかっこいいなとかめちゃくちゃ思うんですよ。でディレクターってそれすごい人を撮影している結構中途半端な存在なんですよ。自分が何かできるわけじゃない、人の人生を切り取って放送させてもらってるから、職人歴30年の人だったら30年分をしっかり取んなきゃダメなんですよ。愚痴だけは言っちゃいけないなと思う。もう絶対前向きじゃないとダメ。半年の時とかってこうやってインタビュー撮ってたの良くないなと思ったけど、放送で聞いて聞いて、もしアマゾンにもう一度来ることがあったとしたら何になりたいの？半年みたいな態度じゃないですか。そうですね、もう一遍聞いてやり直すから。もしアマゾンに機会があったら半年に行きたいです。陸からサメ持ってる、めっちゃロマンでしょ。無人島ロマン。50〜60メートルの専用マグロで使うロープって、マグロ見えてないのかな、あのロープ。針これ使います。カジキマグロ用の針、これでサメを釣る。見たことある？磯でサメ釣ってるやつないっすね。今俺そうですから。最近テレ朝の中で、あいつなんかずっと外でロケしてダメなんじゃねあれみたいな空気は感じます。 GP 界出てないな。それはもう半年出てないから。真冬の無人島でこんな夜中に磯からサメ釣ってるって幸せ感じちゃう。夜行中って人とかでもこう大きいものが泳ぐとキラキラって光るんですよ。夜行中がキラキラキラってなるとサメが通った証拠らしいけど、だとしたらこの島サメだらけです。あ、かかってる。サメの餌です。大物を狙うにはまずこのサイズ釣ってからになっちゃうの。もうこれでいいのになと思うの。これ美味しいやろって思うんですよ。イスズミなんかあんまり美味しくないとか言われてるんですよね。でも美味しいんですよ、実際は。淡白ですごく。青ヶ島はイスズミつってすごい食べるんですよ。青ヶ島は塩焼きでしょ。刺身もあったし。あー、もうこのまま食べたいぐらいなんですよ。ムロアジちょうど釣れた。ちょっとやってみましょう。取れたてをすぐ生きたまま生き餌で。今何釣ってるんですか？サメ釣ってます。5〜60メートルのラインを先にムロアジが行って泳がしてます。夜中3時、牛蜜時にどんどん泳いでってますからね。もしも引きがあったら手離します。添えてるだけで、こう持たないでください。持ってかれますから。端っこはアンカーで止めてるんですよね。サメだったらそこでパーン止まるようになってるんですね。何してるんですか？サメ釣ってます。さっきのムロアジも十分でかいけど、あれで日本酒ぶっ倒れるまで飲みたいな。今何やってるんですか？サメ釣ってます。これ今体は寒いですけど心は温かいですから。前向きな寒さですから。これこういう態度が良くないのに、このくらいで、このくらいでやっとこ。何してるんですか？サメ釣ってます。ここでこうやって見て、しかもこうやって見てる割にサメかかったところで手出さないですから。見てるだけなんで。でももう全力で見てますから。これ今何してるんですか？サメ釣ってるんです。わあ、こうやって少し明るくなってくると崖絶壁ですね。すごい形してる。すごいな、これサメ島か。生き餌を離したまま1時間が経過。餌を引き上げてみると、釣ってたな誰かが。諦めてない。何も始まってない。こういう前向きな発言ばっか してるじゃないですか。前向きな発言ばっか使うんですよ。だからちょっとイカれてる人になってるんですよ。でっかいルアーみたいになっちゃった。木がこのサイズです。なんで笑ったんですか？なんでそんな顔してバレーボールぐらいの大きさ。ソーレイ。僕らが持ってきた釣りカメラはもう沈んでったんですよね。だが仕掛けに動きがないまま朝が来た。すごいな、このサメ島の崖。すごいですね。ここで生き餌も釣る。昨日の夜はなんか可能性感じてんけど、全然本物の引きはない。9時
この時間は魚が餌を求め活発になり、釣れる確率が高くなる朝マズメ。次々と生き餌となる魚を釣り上げ、サメ捕獲に備える。だあ！これでも1000円ぐらいしますよね、一匹ね。1000円ぐらいするんですよ、これ。依然サメは釣れないが、生き餌は釣れまくる。イスズミ。もう元気やな。餌が増えてくな。釣った魚を餌にカジキマグロ釣り用の針を使ってサメを釣る。サメ島で結構スズミとかメジナ釣れるんですけどね、感じのサメがいない。なんだったらこれを食べてもすごい結構太ってて美味しそうなサイズ。これ餌ですよ、人間が食べてもいいサイズなので。スズミめちゃくちゃ元気やな。サバってダメなんですよね、フェロシアと。一番元気なイスズミを餌に。やめないしです。食べてたの。10時間で。僕はやめないですからね。やめないです。このサメ釣りは全然やめるつもりないです。サメ釣りをやめるつもりないっていうか、このままいるだけですけど。でもね、岩場だらけで、海の中にドーンって急に立ってるんですよね。隆起した岩場が。それも無人島。無人島って日本に6000島ぐらいあって、上陸できるのはだいたい600島ぐらい。1割ぐらいなんですよ。で、上陸できるのにこれ入ってますからね。黄金伝説やった頃はここでロケしてますね。サメ島で釣ったサメだけで生活するサメた女っていうので、サージエリカさんどうですか。サメバーンって釣って出た。別に別に何やってるんですか。サメ釣ってます。これサメ狙いますから。あすごいこのサメ島っていう島はサメの形してるらしいんですよね。だからサメ島って言われてるんですけど、実際サメもいるらしいんですよ。それを確かめるためにサメ島でサメを釣ってる。なんでその古来昔からサメ島って名前なのに誰もサメ釣りに来なかったんだろうと喋りながら崖の上で寝落ち。久しぶりの睡眠。かなり危ない体勢で、落ちたら自分がサメの餌になりそうだが、わずか10分ほどで目を覚ました。再び生きのいい魚を投入。するとすぐに、あ、こういってるじゃん。あ、いってる。ニューマズメやもん、前に。これは引いてますね。振ってますね、絶対これ。サメ島に来て初めて仕掛けたロープが引き込まれていく。これは一体なんか上がってんな。恐る恐る引き上げてみると、なんと先ほどの生き餌が頭だけの状態に。何かがいるのか。すぐに次の餌を入れるが、撮影スタッフはとっくに限界を超えていた。何のためにやってんですかって聞いたら、もうロマンって答えますもんね。釣りの先に食がある。食べてみたいっていうことが大前提にありますからね。ここで取れた魚で餌にして釣りをして十何時間待つんだったら潜った方が早いか。ギリの水位まで行って潜って一月した方が早い。限界まで深く潜って一月。1年365日、人の人生って長くて3万2000日。その中の1日ぐらい、こういう風に崖で釣りをして釣れないって日があってもいい。だから小峠さんのなんて日だってすごい深いんかもな。こんなめちゃくちゃな日ってなんて日だっていういい日かもな。もしかしたらそのなんて日だの裏側にはいい日ってのが入ってるかもな。なんて日だってのは本当にちょっといい日に使うもんない。もう10回ぐらい言ってますけど、サメを釣ります。難しいよな、釣りは。ここでようやく。さて、いないな。ポイントは。昨日いっぱい釣れたっていうところに行ってみても、翌日もいないです。約20時間、惨敗。明日も行けるよって言ってますか。やるわけないです。普通に考えてください。同じ絵が撮れますよ。釣れなかったけど。サージでいいかでいいんじゃないですか。でサメ釣れた時に別にって言ってくれればそれでも正解なんだ。ドラマとか出てますよ。じゃあ全然出ないじゃないですか、そんな。サメ島で大物狙いのサメを磯からやってみたんですよ。
約20時間で、その結果は体が芯から冷めました。大冒険はまだ終わらない。そして次回は、一般人のナス D はどうしてテレビに出演することになったのか、その秘密を大公開。お届けする内容は、一人で帰れま10、いきなりナス D 伝説、全てはここから始まった。大丈夫、ちょっと行ったわ。南米アマゾン、冒険家が一生に一度は行ってみたいという未開の村、コス村を目指す。しかしその道のりは、まさかの襲撃に取材班全員が拘束。無法地帯ともいえるアマゾン奥地でのドキュメント。ナタを振り回す女は敵か、それとも文明と未接触の場所で出会った戦闘民族アワフン族。我々が想像し得ないその衝撃の生活に密着取材。破天荒のナスティ誕生はこの番組からだった。18日のフライトが急遽欠航となり、本日出発。未知なるアマゾン、未知なる民族、未知なる番組作りである。わからないことばかりだが、やるしかない。ナス D の大冒険エピソード0、お楽しみに。